就職につながればなということで、企画した事業です。介護の方がですね、6名で、保育の関係で2名、合計8名の学生さんが生産化してくれてます。すぐにもし就職につながらないとしてもですね、津別を本当知っていただいて、後輩たちに津別良かったよと、来年は行ってみないかということで、永続的に継続できてですね、その中で本当に一人でも二人でも津別の方に就職していただけて、一緒に働けたらなっていう、そういう思いで頑張ってます。あなた輝く街テレビ、ロートテレビ。今日は楽しんで